山形地方気象台によると、山形県では雪の降っているところが多くなっています。24日は冬型の気圧配置が強まるため、雪で吹雪くところや雷を伴うところがあるでしょう。午前8時ごろの JR 山形駅周辺では、通勤・通学する人たちが傘を差したり、足元に気をつけながら歩いていました。午前9時ごろになると、雪が強くなる時間帯も。明日25日の県内は、冬型の気圧配置が続くため、雪で吹雪くところや雷を伴うところがある見込みです。